皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ゆっくり王夢だにょん。サバロックチャンネルへようこそ。今回は伝説シリーズ番外編、伝説の WR カー、ランチア。フルビア HF とストラトスの2本立て。フルビア HF はウェールズ。90% グラベル、10% ターマック。ストラトスはメキシコ。100% グラベルだ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。最後の大型アップデートで e スポーツが追加されたわね。うつ主は参加するの？時間があれば走ろうかなって感じですね。動画投稿者なんだから寝ずに頑張ればいいにょん。ヨウム。なに？それは厳しいぞ。なんで？仕事が終わって帰宅する時間もバラバラだし、20時以降はやれないからね。やれないんだ。ハンコンの騒音でクレームが来るのを恐れているから無理だぞ。確かに、ガガガ、手すごい音するにょんね。それに、撮影も止まっちゃいますから。つまり、e スポーツより撮影優先ってことか。そうなります。まあ、数回走って参加だけしとけばいいんじゃないか？デイリーミッションみたいに、1日に1回だけ走るとかね。そうですね。てか、メキシコって追加された時に走って、バグだらけだったはずだが修正されてたんだな。そうそう、トラックが仕掛けられてたわよね。トラック？あ。以前より溝は浅くなりましたが、まだ発生します。追加された当初は引っかかって脱出すらできなかったもんね。発生頻度はだいぶ減ったと思いますよ。当時はまともに走れなくて諦めたもんな。そうだったんだ。あとは見えない障害物とかね。まさに見えない物体に乗っかってるな。浮いちゃってるにょん。有給使ってガチで挑もうと考えたけど、ラリージャパンのために取っておくと決めたウプ主が今、スタートです。他にもイベントあるから足りなくなるだろうな。ご使用は計画的にだにょん。それじゃあ、ランチアについて教えてください。よし、じゃあ語っていくとするか。お願いします。まずはランチアフルビア HF の HF だが、これはハイファイ、高忠実度の衣装を持ち、ランチアのスポーツモデルにつけられていたんだ。そうなんだ。衣装ってなんだにょん。衣装は思いつきや思い入れって意味で、簡単に言うと、こだわりを持ち忠実に再現したってことだな。なるほど。それで、フルビアの活躍はどうだったのかしら？ WRC 発足前のインターナショナルチャンピオンシップで、1972年にランチアにマニュファクチャラーズタイトルをもたらしているんだが、1973年から発足した WRC での戦績はなんと、なんと、0勝となっている。待って、話が終わっちゃうじゃない。もう終わっちゃったにょん。待て待て、未勝利とはいえ、インターナショナルチャンピオンシップで、マニュファクチャラーズタイトルをもたらした車だぞ。じゃあ、なんで0勝なの？不思議だにょん。1973年 WRC 発足の初代チャンピオンはアルピーヌ H10 だ。あ、そうだったわね。表彰台独占とかしてたのよね。そうだ。そうなんだ。1800cc の新型エンジンを搭載した、アルピーヌ H10 や、フォードエスコート RS1600。フィアットアバルト124などにはかなわず、1974年のケニアで3位を取るが姿を消しているな。じゃあ、なんで伝説カーとして収録されてるのかしら？ WRC 発足以前のラリーの活躍が、ランチアブランドを知らしめたからだろうな。伝説のラリーカーってことなんだね。なるほど。十分すごい車だけど、進化に置いていかれた感じなのかしら。他の車の進化がすごかったってことだろうな。あとは、このランチアフルビア HF が、純粋なランチアの最後ってこともあるかもな。純粋なランチア？どういうことだにょん？ランチアフルビアは、1969年から1976年まで生産されていたんだが、1969年にランチアがフィアットの傘下に入っていてな、フィアットの高級車部門としてモデル生産を行っていくことになって、ランチア単独で作った車としては最後の車種なんだ。そうだったんだ。それで純粋なランチアってことなんだね。そうだ。後継としては1972年にフィアット製のエンジンを積んだ、ランチアフルビアベータが誕生して WRC にも参戦してるぞ。後継はちゃんとされてたのね。よかったにょん。そして、フルビアが WRC で苦戦を強いられる中、ランチアストラトスの開発も進められていたんだが、ランチアストラトスにおいては、ベースを開発したのはフィアットでもランチアでもないんだ。は？え？ランチアストラトスでしょ？意味がわからないにょん。ストラトスのベースはショーカーとして1970年にイタリアのベルトーネが開発していてな、その名もベルトーネストラトス HF0。 ただランチアフルビアクーペのエンジンやギアボックス、シャーシーが使われていてな、量産モデルとしてランチアに売り込みをするんだが、ラリーに強い車を欲していたランチアはベルトーネに条件を課したんだ。
条件、なんだろう。それは、整備性、過酷な条件に耐える頑強さ、運動性、だ。さらにはそれらが短命であってはならないとも言われたようだぞ。何それ、厳しすぎ。難題だにょん。しかし、ベルトーネは難題を乗り越え、1971年に、フェラーリのエンジンを乗せた、ランチアストラトス HF プロトティープを発表。フェラーリ。当初はフルギアのエンジンを乗せる予定だったみたいだが、ランチアのワークスチームの監督だったのが、後にフェラーリ F1 チームの監督となる、チェイザレ・フィオリオで、そのフィオリオがフェラーリと掛け合ってエンジンの供給に成功したんだ。すごい交渉力。そして、ストラトスのチーフデザイナーが、ランボルギーニカウンタックや、ミューラを手掛けた、マルチェロ・ガンディーニだったこともあって、ラリーカーとしても、スーパーカーとしても圧倒的な存在となっていったんだ。ランチア、フィアット、ベルトーネ、フェラーリ。すごいコラボレーションなんだね。たくさんの企業努力によって生まれた車だったんだ。まあ、ランチアとフェラーリは、当時フィアットの傘下だったんだがな。ゴール。メキシコに移動します。それで、ストラトスの WRC での活躍は、どうだったの？気になるにょん。それじゃあ、ストラトスの WRC デビューから話していくか。お願いします。1974年の3戦目まで戦っていたフルビアに代わって、4戦目のイタリアサンレモで、初参戦。そこで早速、サンドロ・ムーナリが初優勝を飾ったんだ。いきなり優勝したんだ。その次のカナダ、リドーコラリーでも優勝しているぞ。デビューから2連勝。すごいスタートダッシュだにょん。さすがフェラーリのエンジン。そして、最終戦のツールドコルスでは、ジャンクロード・アンドリューが優勝して、この年のマニュファクチャラーズタイトルを獲得したんだ。デビューした年からチャンピオンになってるのね。その後も、サンドロ・ムナーリやビョルン・ワルデガルドラの活躍によって、1975年、76年もマニュファクチャラーズタイトルを獲得してるぞ。3年連続優勝。すごいにょん。特に1976年は、総合ポイントが112ポイントで、2位だった、オペルに大差をつけているし、モンテカルロとサンレモで、表彰台を独占しているから、その強さを伺うことができるな。ストラトスもアルピーヌみたいに、表彰台独占やってたのね。かっこいいにょん。それでこの後はどうなるの？残念ながら、ストラトスの活躍はここまでなんだ。3連覇もしたのに？さっき、ランチアはフィアットの参加だって話をしたろ？うん、聞いたにょん。1976年のシーズン終了後に、ランチアとフィアットのモータースポーツ部門が統合されて、フィアットの意向で、アバルト131ラリーのワークス活動を優先することになり、ラリー活動はフィアット、スポーツカーレース活動はランチアと、参戦が割り振られてしまったんだ。そんなことがあったのね。そんな、寂しいにょん。ランチアワークスは縮小してしまって、一応存続はしたものの、1977年はサンドロ・ムナーリのモンテカルロでの1勝のみとなって、1978年からは、セミワークス状態となり、プライベーターチームのシャルドネなどが、ストラトスでスポット参戦し、何度か優勝はしたが、フィアット・アバルトの陰に隠れる存在となってしまったんだ。フィアットの運営判断で、ストラトスの快進撃は止まってしまったけど、フィアットの参加じゃなかったらフェラーリのエンジンを乗せることができなかったかもって思うと、なんとも不思議な運命を感じるにょん。ストラトスの WRC での活躍はここまでだが、その後もローカルラリーやルマンなどのレースで活躍しているし、フェラーリのエンジンとガンディーニがデザインしたカウンタック LP400 を思わせるボディデザインから、カウンタックの異母兄弟とも言われ、スーパーカーファンの間で今も高い人気を誇っているぞ。やっぱりすごい車であるってことには違いないもんね。まさに伝説の車だにょん。今回は伝説の WR カー、ランチア、フルビア HF とストラトスをお送りしました。続編も作成予定です。楽しみにしててね。それでは今回はこの辺で、最後までご視聴いただき